僕がスイカを食べるときスプーンを使って食べるんだ。でもスプーンが見つからないときはガブッとかじって食べちゃうの。スイカ好き好きスイカ好き、スイカ好き好きスイカ好き。とっても暑い夏の日はスイカ食べるの楽しみで、でもあんまり食べるとママ怒る、だからこっそり食べちゃうの。スイカ好き好きスイカ好き、スイカ好き好きスイカ好き。